今ですね、携帯電話がなんかただならぬ音を発しまして、避難勧告発令。まあ、このあたりは大丈夫だと思いますが、門司区及び小倉北区の土砂災害警戒区域、その周辺地域の方は全員避難を開始してください。という北九州市からのお達しです。今日は泊まっている小倉の2400円のホテル、北九州第一ホテルからスタートですが、このように雨が降っております。で、昨日も特別警報が出て、今日もまた出るんじゃないかという話ですが、今日は大丈夫そうです。ただやはり、大雨警報が出ているのは変わりません。ただ大分県方面に行けば、曇りの予報になっており、なんとかなりそうというわけで、今日はさすがに旅行の継続を決定いたしました。おはようございます。今日は8月の29日木曜日、今時刻は10時です。今日は青春18切符を利用するのではなく、高速バスを使った方が1500円で行けて安いので、福岡県 SN で福岡県の北九州市小倉から、南下しまして、大分県別府市、さらに大分市、そちら方面へ向かう予定となっております。よろしくお願いします。幸いなことにですね、私が出かけるそのタイミングになって雨がちょうど止みまして、小倉駅までモノレールとかね、そういうの使わずに、雨に降られることもなく来ることができました。ちょっと出発するときにバタバタしてしまって、予算の確認が30分遅れてしまいました。7万1000回ということですが、1時間あたり1400で、今10時半なので、今日の予算は7万を基準として9000円とさせていただきたいと思います。高速バス代が1500円なので、あと7500円使える計算です。お、いいバスが来たな。これ古い、結構古いいいバスだ。お、横が幕で表示されている高速バス、最近ではなかなかこういうのは見ません。トイレもついてるようですね。快適な2時間になりそうです。が見えてきました。真下に別府市街がありますが、高速道路の上からの方がこの辺りの景色がよく見えがちです。別府温泉は非常に多くの湧出量があり、もうまるで温泉の海の上に浮かんでいる島のような土地だと例えられます。このように至る所で湯煙を見ることができ、別府では湯煙を見ることが普通です。降りました。ここが神奈川温泉です。神奈川口と書いてあります。急に雰囲気も南国風情に変わりました。奥から湯煙至る所に登っているのが見えます。で、そこからですね、歩いて3分のところにある、私もね初めて来たんですが、地獄蒸し工房神奈川、今日はお昼ご飯はここです。朝ごはん食べてなかったんで、まあいっぱい食べようと思いますが、いろいろ別府らしいものがすでに揃ってますんでご紹介します。これは見てわかりますかね。別府温泉の源泉の温度は98度とかだったと思うんですが、確かそうですよね。その温度はあまりにも熱すぎますんで、普通に使えるように冷ましたい。しかし水と薄めてしまうと成分がなくなってしまうから良くない。水を加えずに温度を下げるにはどうすればいいか、触れる表面積を増やすために、こんな感じの、木の枝にですねポタポタポタと温泉を垂らして、それで、気化させながら温度を下げるというやり方で、別府神奈川では広く用いられています。ここから上にかなり暑い熱気が上がってきますので、ただでさえ暑い九州ですが、ちょっと早く退散して冷房の効いたところに入りたいものです。はい、じゃあ今からね、地獄蒸しをやりますよ。買ってきたもの一つ目、1500円のしゃぶしゃぶ、そして700円の蒸し野菜セット。まあ現在は生ですが、これから蒸すわけです。で、一つ400円だったと思います。今回は3人で、2人呼びましたんでね、3人でやってるんですけど、こういうちまきスタイルの鶏飯で、12番の釜のところに呼ばれました。で、釜の利用券、それをまた340円で購入します。で、係の方が来てくれてですね、こういう風に案内してくれます。私の大分の知り合いのお一人が、やってくださることになり、私はカメラを回すことにしました。で、まず中に入っているこういうもの、熱いものですからね、こういう風なしっかりとした、相当しっかりした手袋をこうして、そして取り出し、そこにこれを重ねます。で、これをまたこの中に突っ込んで蒸すというわけです。ちなみにこの手袋は本当に分厚いもので、逆に係の方の手袋はそんなに分厚いものではないんですが、通常のゴム手袋3倍重ねだそうです。なんといってもこの湯気の温度は98度、手で触るのは厳禁です。そしてタイマーをピッと鳴らしました。
鳴らしたというかスタートしたところ、まず10分経ったら10分で完成する料理しゃぶしゃぶがありますんで、それを取りに行きます。そうじゃないとね、全部同じ釜で茹でてますんで、一番長く茹でるのが生野菜なんですが、それまで置いといたらしゃぶしゃぶは大変なことになりますからね。はい、10分経ったのがこれです。わあ美味しそう。3人でですね続きましたが、しかし食べる前にまずはこちら。まだ他のものはあと5分10分蒸し続けますので、一旦釜の中に戻してもう一度蓋をします。そして5分後、今度15分で取り出すちまき、鶏飯がありますんで、これをまた取り出して、この野菜はまだまだですよね、見てわかると思います。これを最後残り5分間蒸すわけです。野菜は合計で20分蒸します。その合間、忙しくもちょっとずつ先に蒸し上がったものを食べながら待つというわけです。料理は割とすぐにできます。なおこの日待ち時間もまあそれなりにはありましたけど、何を買うかとか考えている間に、そんなに待つことなく実際には自分たちの順番が回ってきたのでした。かなりいろいろ注文し、いろいろ体験することができました。これね、キャベツ入ってますけど、かなり量がいっぱいあってですね、肉も下にもちゃんと敷いてあって、全然きちくさくなかったんですよ。これだけたくさん頼んでも割り勘しました。1人当たりおよそ1330円です。天津セット、野菜もたくさん分けてもらいました。まあ野菜甘くて食ってないやろみたいなこと言われて、その通りです。これ表玄関です。さっきは裏口でした。もう至る所で温泉が湧いておりまして、ここでもまた湧いてます。これ違うお湯でして、これは45度から40度に冷却をするための施設、さっきのは98度から70度ぐらいにまで冷ますための竹を使った施設でした。あそこでもまた湯煙、なんだか晴れてきましたね。またこの足元の何気ない割れ目からも続々と湯気が立ち上っているのは、皆さんお分かりいただけますでしょうか。私にはよく見えてるんですが、でこの辺り神奈川の名物は地獄巡り、うちのチャンネルでご紹介するのは初めてですが、私も前に一度すべて行ったことがありまして、温泉による不思議な景観が、7州、8州、9州、そのぐらいいろいろ揃っています。でその地獄巡り全部行きますと2000何百円かかかりますんで、ちょっとねそれは高いよ。私が個人的におすすめする何箇所かをピックアップして、残りのところはまあウィキペディアで拾ったフリー素材かなんかをご紹介することにします。それ十分ですね。まあ皆さんは2000円ぐらい払って全部行った方がいいと思いますよ。1回は海地獄は温泉の池があるところですが、温度は98度、どうですかこれね。え多分見て、わなんだこれ、ほんと大したことないじゃないか思うかもしれませんが、これはただの池です。本当の池はあちら。もう一度申し上げますが、温度は98度。別府温泉地獄巡りの中でも一番有名で、そのシンボルとしてよく使われるこちらが海地獄。猛烈な音であそこから吹き上がっているのが見えます。これは人工的に作ったものではなく天然のもので、大正時代ぐらいから観光の資源として使われ続けていました。本日もまた多くの観光客が来ていますが、確かに別府に初めて来たのであれば見るべき光景と言えるでしょう。私も初めて来た時に一回見ましたが、あこんなに立派なものがあるのか感動してですね、別府が好きになったそのきっかけの場所でもあり、思い出の場所です。この夏でも煙がこんなに出ていますから、全体を見通すことはかなり難しいのですが、噴出口がこちら、すごいですね。これもうまさに温泉が溢れ出ているという表現がぴったりです。というか実際に溢れ出ています。落ちたら一瞬で死ぬことは間違いありません。さっきトンボもこの中に落ちてましたけど、もちろん一瞬で死んでいました。猛烈な煙の中頑張って撮影していますが、こちらに浸されておりますのは卵で、98度のお湯を使って茹でられた温泉卵は海地獄の名物になっていますが、また温泉卵自体が別府全体の名物でもあります。場所を変えてきてみたら、こんな真っ赤な池もありました。私海地獄っていうのは青い池の方しか行ったことがなくて、こんなのがあるとは知らなかったんですが、多分酸化鉄の影響でこんな風に赤い池になるんでしょうね。これも多分相当の高温だと思われます。あそこでトンボが死んでいるのが見えます。熱湯で煮えてしまったんですね。別府地獄巡りには血の池地獄という名所があって、そこを見るのも楽しいのですが、そして今回もまた皆さんにご紹介しようと思ったんですが、海地獄にこれがあるなら行かなくてよくないか。十分ですねこれ。まあお金に余裕があるんだったら血の池地獄もいいと思うんですが、今回は余裕がありませんので、これだけとしたいと思います。このような岩の割れ目から地深くより湧き出る湯気、熱湯、まあ、そういったものがボコボコボコと猛烈な音を立てるわけです。まあ、こういったところは日本でも数多くありますけれど、これほどこういうものがまとまっている場所は別府ならではで、本当に温泉が豊富な地域なのだということをよく教えてくれます。
今海地獄を抜けてきたんですが、すぐ隣の敷地に鬼石坊主地獄があります。なんならこの周りを見るともう大体の地獄がですね、すぐ近くに密集しています。もうこれ戦争近くなるぐらいの時に観光開発して、あの穴掘って増やした地獄もあるらしいんですが、鬼石坊主地獄はどうなんでしょうね。鬼石坊主地獄の坊主とは何なのか、まあ、すぐにこの目の前の泥を見ていただければ分かるんですが、泥の池、ここから98度、またこちらも別府温泉の最高温度98度が湧いてるんですけど、これですね、ポコポコポコポッとこう丸いですね、泡がこう出てくるわけですが、これが坊主の頭に見えるということで坊主地獄。では別々の人が運営している2箇所の坊主地獄がありまして、こちらは鬼石坊主地獄、少し離れたところに通常の坊主地獄というのもあります。色がちょっと違うようですが、基本的には両方ともこのスタイルです。私の見たかった地獄巡りの歴史が書いてありますけれど、日露戦争の終わった明治43年に、まず海地獄が最初に料金を取るようになり、その後次いで血の池地獄、坊主地獄、八幡地獄、高野地獄っていうのはね、今は名前が変わってるか存在しないかですけれど、まあ、そんなわけでだんだんとこういう変わった地形がお金を取るようになっていったようです。今回は訪れませんが、山地獄というのもありまして、共通券を買うと無料で見ることができますけど、こんな感じのですね、岩の隙間からゴーゴーと音を立てて、もっと勢いよく湯気が上がる、それが山地獄です。多分泥が混じっている関係であまり蒸発しないからか、温度がものすごく高いようには見えませんが、これに入浴をすれば大やけど、まあ、死に至るということになると思いますので、入ることはできませんけど、この辺り別府湯布院にはやはりこのような泥湯に浸かることができる温泉地も少ないですけれどもあります。逆に別府は温泉の種類が非常に多いということも知られていて、その温泉の種類の多さでは世界一、温泉の量では世界で2番目、1番はアメリカのイエローストーン国立公園だそうですが、利用されているお湯の量もまたこの別府が世界一位なんだそうです。じゃあそしたら海地獄、鬼石坊主地獄のエリアを抜けますが、ちょうど目の前に別府湾、向かい側が大分市です。新日鉄積金、左側が昭和電工の工場、このように湾に沿って別府市と大分市が並んでいます。海地獄、鬼石坊主地獄を見て、山地獄とかまど地獄はスルーしまして、次に行くのは鬼山地獄、ここが3カ所目で、私が行くのはこれで終わりです。台風の日に岸壁に寄せる波のごとく強烈に自噴をしているこの鬼山地獄の源泉の温度は99度、私98度が最高って言いましたけど、もっと暑いのがありました。この湧いている様子だけでも大変見応えがありますが、こんなものは前置きにすぎません。この鬼山地獄では湧き出る温泉の熱を使ってワニを育てています。ここにいるワニはこれ27年間ここにずっといるようですが、ずっといるのかな、少なくとも27歳だそうですが、だいたいワニってね、こんな風にして動かないもんです。でも、とっても止まってる様子を見るだけでも面白いと、地獄巡りの中ではちょっとここだけ一風変わっています。裏には普通のね、人ん家がありまして、人ん家の手前にこんなワニ普通にいるってのは、よく考えれば大変不思議な光景ですが、まあ、あの家の人は慣れてるんでしょうね、家の玄関開けたらワニ。ここの略歴を見る限りでは、もともとなんとか地獄とか言っているこの辺り、地獄一帯は本当に地獄、あまりいいイメージでは使われていなかったようですね。こんな猛烈な熱気、噴気から農作物への被害や事件も発生し、厄介者と見なされていたと書いてあります。でそれがあの明治時代に地獄巡りを観光開発するようになって、大正になるとこの鬼山地獄で、じゃあワニを育てたらどうだろう、大正11年にはこのすごいですね、こんな昔からワニ飼ってたんだ。大正時代から長らくここで育てられていた世界一の大ワニ、それが現在平成8年に亡くなったそうですけど、その後はここで巨大な剥製として展示されています。ここにいるこれなどアホ面しているようにしか見えませんけど、多分口の中を干してるんでしょうね、ずっとこの体勢で固まっております。
まあ、どう見ても置物のようなこんな状態ですが、これを本気出せばね、時速40キロぐらいのスピードで陸の上を走ることもできるんだそうで、実は遅い動物ではないんですよね。カバとかもそうですが、あったかいところに住んでいる緩慢な動物は油断ができません。ちょっとさすがにこんなにいっぱいいると少し気持ち悪いですけどね、これ全部生きてるのかなって感じですが、この一風変わったワニ地獄も別府温泉の伝統的な観光地です。で、これがそのワニ地獄の舞台裏というわけですが、具体的にどういう仕組みになっているのか分かりませんが、やはり赤い温泉成分が付着しているのが見え、ここも別府の温泉の成分が濃いことを示しています。暑いな。カンナーの目抜き通りを少し内側に入ったところ、まさに別府らしい景色ですが、まあ、そこかしこから湯煙が上がり、もうこっちからも、ね、上がってますし、こっちからもまた上がってまして、道の上からも上がってると。そして多分温泉成分がこうどっかから出てきて、それで白く固まったんでしょうね。それが道にこう汚れとしてついていますが、まあ、通常温泉が好きな人はこれを汚れとは捉えません。いや、すごいところですよね、こんなにお湯が湧いて。日本は本当に山の国、火山の国ということで、世界的に見ても温泉が非常に多いところですが、古都別府に関してはその勢いが、日本の中でも特殊ですので、海外からのお客さん、遠方から集めるのも納得です。いや、幸せな国に生まれたものですが、その代わり地震は非常に多く、対策が迫られています。で、別府には安い温泉がいろいろありまして、まあ、市営温泉であれば大体100円、無料で勝手に入れというところまであります。今回は150円のところに入ることにしました。案内をしてくださっているいつものね、あの私の知り合いの大分の方と、じゃあ今日はあそこにしようやということになったのです。道の排水溝からも当たり前のように温泉が湧き上がります。硫黄の成分もびっちりとパイプに付着しております。まあ、だからね、温泉といったらとりあえず別府行っときゃ間違いないっていうのはよくお分かりいただけるでしょう。いつも私がお伝えしていることです。で、入る温泉はここですが、料金所がこのようにあって、このパイプに150円を投入すれば入れるということで、まあ割と自動販売機的な温泉です。でですね、本当は今回の別府は、公共交通機関だけで巡れるところだけ全部行こうと思ったんですが、まあ、雨が降り出しまして、まあ、せっかく車を持ってらっしゃるんで、まあ、いつもだったらね、ここからあの亀の井バスとか使って別府駅の方面まで行く様子などをご覧に入れたいんですが、まあ、この車でね、このかき分けながら行く様子もまた面白いと思いますので、ぜひ映させていただきます。こう立派なもんですね。で、またアイスまでご馳走になってしまったんですけど、これ九州限定のやつ、あ、本当だ、九州のこのマークが書いてある。これね、あのこう上からこう開けるらしいんですけど、ボロボロこぼれるんで、あの下に棒がついているアイスなんですから、上からかじって、この中にボロボロのチョコクランチがこぼれるようにやるんだそうです。え、そういうわけで車で別府駅に連れてきてもらっちゃいました。本当だったらば路線バスで200円、300円ぐらいかかるところですが、今回は車で連れてきてもらったので、ただ本当はもっといろいろ車で送ってもらえるよと、あげるよということだったんですが、まあ、あんまりあっちこっちですね、あの車で連れてってもらうというのも、あの今回の動画の趣旨をちょっと反するかなと思いましたので、駅へお送りいただいただけです。今ちょうど時刻は18時、こちらにいるこの人ですが、油屋熊八という人で、別府地獄巡りのコースを観光バスのルートに開発、日本初めての観光バスを設定した人です。つまりあの観光バスでのね、あのバスにみんなであの乗り合って、バスガイドがついて案内をしながら、途中降りて見物をするというやり方ですが、その観光バスの歴史はこの別府から始まったということになります。それもあの地獄巡りからです。現在でもその系統を踏む観光バスのコースがあり、3000円くらいでね、割と安い値段で利用できたと思います。この別府駅もまた昨日来た門司港駅のようにオレンジ色の照明を使い、ちょっとした観光気分を高めるようにしています。また JR 九州の駅名標はそれ自体も大変独特ですが、別府駅のものはことさらで、こんな風にひらがなで別府、そして横のアルファベットと温泉マークの表記だけというものが伝統的に使われています。これはね、相当昔からあるみたいで、別府駅の名物の一つになっています。別府にも宿泊施設が多くありますが、今日は大分に向かいます。ビジネスホテル林、なんか良さそうですね。2800円よりこの値段で泊まれるんじゃないですか。これ相当古そうですけど、こういうホテルなかなかいいんですよね。昨日泊まった北九州第一ホテルみたいなもんでしょうか。
典型的な大分観光を皆さんのご覧に入れます。私髪をこの旅行の出発の前に切ってきたつもりなんですが、だんだんと伸びてきてしまいまして、やっぱり、ね、見た目が悪いよりはちゃんとこう整っている人が動画に映っていた方が、なんかみんなこう視聴数も良くなると。でその視聴数こそが命なので、そのために必要な手段を講じます。ちょっとこう髪が伸びてきてれば要するに切らないといけないから今髪を切りに行くわけです。今日の予算はもうあと4000円ちょっと、まあでもそんだけねまだあるんですけど、ただ、その予算を残り全部使って今日は赤字になってでも、髪を切りに行きます。これなんですけどね、名称アルティスト、なぜ美容院が名称なのかというと、私がいつも髪を切っている御用達ということですね。視聴者の皆さんもなんかこぞってお出かけのようで、大分市民のみならずなんか北海道とか全国からここを目指してやってくる人が最近ではいるそうです。まあ、要は私がいつもお世話になっているところで髪切ろうってことなんですが、まあ、なんで大分でこんなお世話になっているのかについてはいろいろとまた別にお話をすることにします。日本一周旅行をやってるんですよ。で、1日の使える金額に限りがあって、カット以外何にもできないんですよ。なんなら使うと赤字になるんですけど、でもカットはしようってこと。あ、なるほど。多分、ね、長旅のせいでね、めちゃくちゃ汚くなってるね。もうよく洗ってもらわないとやばいですよ。もう終わった後手ゴシゴシ洗った方がいいですよ。ちゃんとシャンプーつけるっていうよりはなんかただの石鹸で頭洗ったりとか結構ある。あ、そうなんですね。いや、そうなんですよ。ホテル泊まってたんですか？いや、なんかもう、まあ普段はホテルとか泊まってるんですけど、はい、今回はもう節約旅行ってあれでやってるんで、もうネットカフェとか、あ、なんかサウナみたいなところとか、なんかそういう感じですね。待ってる間にお話しますと、まあ、なぜここにこんな頻繁に来るようになったのかっていうのは、視聴者の皆さんに一連の動画を見ていけばいただければ分かるようになってるんですが、大分に私が入り浸っていた時に、ここは上手だからお前オタクみたいなその見た目をなんとかしろというふうに大分でお世話になっている方に言われて、そしてここ行ったらですね、視聴者の皆さんから大評判になりまして、それから動画なんでもたびたび撮らせていただくようになって、ここのお店にもまた入り浸るようになって、ここに来るために飛行機に乗ってわざわざ来るとか、ね、そんなことまでして、現在はもうほとんどここでしか髪を切らないということになっています。でもちょっと最近ね、大学が忙しすぎて横浜で浮気したりとかしたんですよ。ちょっとそうなんですよ。最近ちょっと2回ぐらい横浜で髪切っちゃって申し訳なかったです。すみません。2回も切った。いやいや、そうなんです。ちょっともうちょっとなんかやっぱ切らないと邪魔に最近感じくるようになって。夏休みとかなんか来ました？なんかまた視聴者の人とか。あ、来ましたよ。あ、来ました。あ、嬉しいですね。結構来ました。ありがとうございます。つい昨日ぐらいも。あ、昨日ですか。そうそうそう。スーツ君と同じ髪型にしてくださいって言って、高校生、高校1年生の子が、はいはい、来てくれて。結構なんか年齢的にはそこら辺の子が来ることが多いんですかね。やっぱ若い子の方が多いかな。うん。でもまあ結構ね、年配の人も40代とか、ね、あ、そうですか。結構。へえ。この前もご夫婦でいらして、はい、そうそう、本当にご夫婦ともなんか見てくれてるみたいな。へえ。そうそうそう。いやありがとうございます。最近もこっちからこう分けることが多い。なんかそんな感じですね。はい。もうお任せでいいですか？もう、はい、もう毎度のことながら、いまだに何も分かっておりませんので。じゃあお願いします。はい、はい、白石さん的には、うん、この髪の色はもう本来であればまたちょっと染め直した方がいいような感じしますよね。そうですね。ですよね、うんうん、染めるのっておいくらでしたっけ？染めるのが、はい、ショートの場合4500円。ああ、なるほど。そうか、やっぱりそうする。今回あれなんですよ、1日あたりまあ、1万8000円ぐらいで大体毎日旅行してるんですよ、はいはい、宿泊費とか交通費とか。そうなんです。そうなんです。ちょっとやっぱあれです。そんなファーストクラス乗ったのに。いや、それなんかね、別ちょっとこう昔のあれに立ち返ろうみたいな感じ。立ち返ろう。そう、視聴者のみんなも結構喜んでくれるんですけど。そうなんですね。今日はもうあんまりお金がないんですけど、はい、大分でなんか食事をしていこうと思うんですよ、はい、で駅の下のところになんかものなんか名物の農協みたいななんか売ってるのあるじゃないですか、はいはいはい、であれは明日の朝食べようと思うんですけど、はいはい、なんか今日その僕だったら、まあ、1000円は超えたくないなみたいな感じで、まあ、もちろん安ければ安ければいいんですけど、はい、おすすめの場所とかないですか？ここから歩いていくようなところで歩いていって、はい、おすすめの場所。1000円超えたくないな。はい、まあ超えてもしょうがないけど超えないと嬉しいなみたいな感じですね。何系がいいですか？まあやっぱ大分らしいものがいいですね。大分らしい、ね、昼だと多いんだけどね、夜が値段が上がりますよね。それね、大分らしい、はい、なんかない、ね、なんかない。こてつ1000円以下、こてつしか思い。こてつ、あ、なんですかそのこてつって。でもそれ1000円、はい、1000円なの？1000円か1500円。
あ、なんですか。そば屋、ひなた。ひなた、ひなた1000円で食べれないかもしれない。まあちょっと足が出るぐらいはもういいことにしちゃいます。単品でそばだけだったら、うん、もう2000円以内は入る。あー、うん、そういうこと、うん、1人に。あ、でもそれはちょっと高いね、1000円に行くのにね、うんうん、僕が予約してるんですよ。あ、そうなんですか。入れないかもしれない。今日4人で予約してるから。あ、ちょっと狭い店なんで、ちょっとでも聞いてみてもいいかもしれない、うん、そうですね。なかったら多分大丈夫と思う。ああ、そうですね。だから移したらなんかちょっと電話しますね、うん、すみません、今そちらに予約されてる白石さんからちょっと紹介をしていただいた、そうですね、ちょっとそういう話されたのかもしれないんですけど、いわゆるYouTuber をやっておりまして、はい、これからそちらで食事させていただければと思うんですけど、その時にもしご迷惑でなければ、そのお食事を。じゃあ、はい、失礼いたします。じゃあ、いや、ありがとうございます。決定しました。あ、よかった。いや、よかったです。じゃあまた後ほど。白石さんたちは何時に行かれるんですか。僕ら8時に予約してるんで。あ、そうですか。そうなんです。あ、じゃあもうこの僕のこれ切り終わったら即行かれるんですね。そしたら、そうそうそう。これ白石さんとあとどなたで行かれるんですか。この僕のね、先輩たちと。ああ、なるほど、はい、あ、シャンプーじゃない、お湯だけで 80%。 ああ、すごいですね。シャンプーがね、楽で、うん、すごく流行って、なんか触り心地はワックスみたいな感じですけどね。そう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 。でもその水溶性なんでやっぱ落としやすいですね、うん、びっくりしたんですけど、会計の時に画面見たら僕ね、スーツさんまで登録してもらったんです。予約をスーツさんで予約してたんで。もう今後名乗る時電話もね、いつも本名で行くか、スーツって名乗る、もうどっちも。ああ、最初でもね、はい、初めての時分からなかった。ああ、もう逆に僕が本名で行ったから。ああ、なるほど、分かりました。ありがとうございます。失礼します。で、切ってもらいまして、その後大分駅から歩いて10分ぐらいの繁華街、多分大分でみんなお酒飲もうとかいう人はここに来るんでしょうね。宮古町に来ました。正直ね、多分ここで食事すると予算がもうやばいことになると思うんですが、まあ、ともかくですね、もう教えていただいた場所で今日はもういいや、値段考えずに食べちゃおうということで、といってもまあ1000円で済むそうですが、蕎麦屋に行く予定でございます。お店とか関係ないと思うんですが、日本一の温泉県という入り口のマットがあって、さっきも言ったように大分県は温泉の数で日本一だから、県民にも温泉が普及しているようです。こういう感じのね、なんか古い店がいっぱいあるんですけど、まあ、繁華街は繁華街なんですが、そんななんかごちゃごちゃしてるとか、ガヤガヤうるさいって感じじゃないですね。割と落ち着き傾向です。よし、今来たんですけど、マジかって感じの、これ立派な門構えなわけですが、これどうしたらいいんですかね。多分ここに先に入られてる、さっき切ってくださった白石さんはもうなんか超すごい人なんですよ。まあ、ただの美容師さんじゃなくて、まあ、もっといろんなこともされてるんですけど、まあ、勝手に喋れませんが、なんでそういうすごい人がこう出入りするようなところにね、こう今日の予算はいくらみたいな計算をしながら入ってのはどうかと思うんですが、私実を言うと蕎麦ってのはあんま好きじゃなくてですね、あまり食べないんですけども、多分ここで食べる蕎麦は美味しいだろうな、しかし敷居が高いので真っ先に、帰ろうと思います。ちなみにこの店はなんか蕎麦の刺身とかそういういろいろ変わったものを出してるとか、本当に入っちゃって大丈夫ですかね。俺の中でこれ気持ちはわかるけど、なるほど。一度崩れたら絶対金戻らんけど、これありやね。これ美味しい、これ美味しい。あとも食べなかった。1000円しか食べられんじゃけないよ。え、1000円しか食べられんじゃけない、今日は食べられんの、ね、いや、そうなんですよ。1日に使えるお金でもう紙を切ったりとかしてめちゃくちゃお金使ったんで、うん、もうあと残ってる予算がいくらかなみたいな、こうメモ取ってあるんですよ。高いところで紙切るねんや。いや、もう高いところで、あれ2000円ぐらいくらいか。いや、え、もっとよ。いやいや、自分切れたら昔切ってたら。え、これ皆さんあれなんですか、美容師さんなんですか。いや、歯医者さんで、はい、美容師、美容師まあまあ大きい会社の社長さん で、まあ、まあまあの会社の社長さん。あ、なんかすごい方が見つかってますね。先輩なんです。ちょっと白ワインに近い大学の。あ、みんなじゃないよ、俺だけ。そうだね、それを俺が紹介したんだよ。中学の先輩で、僕も中学の先輩で、この人多分どっかハワイの人。ハワイ、ハワイの出身。
ハワイで初めて日本語しそれがね、フレンズね、ウェアフレンズ、うまいですね、そういうの。あれそうですね、顔に置くやんか、あれ、うん、あれ落ちるの俺だけ？あ、こういうやつですよね。俺、はい、相当落ちるやんか、あれ。多分顔がでかいからさ、鼻低いんだなと思うんですが顔がでかいんです。別にあの方が幻想そば殻がついて粗挽きを入れてるので、そば殻の分だけ黒っぽい入っております。両方とも十割そば、つなぎがないそば粉と水だけですので、はい、おつゆでもお塩でも、お塩の場合はそばの上に振りかけて食べる分だけ召し上がってください。あこれをこの上にこうすればいいですか？そうです、パラパラって振りかけて、あ、わかりました、やってみます。ちょっとこれだと多いですもんね。ちょっとそばの、そうです、はい、そばの麺のパックの裏側に書いてくれ、はい、正しく書いてくれ、正しく何とか食品とか書いてくれ、出入り禁止貼っとったらいいこれ、私巻きどうするんですかね。ちなみに絶対避けて、ね、いや、平掛けとか言ったやんか、お前、うん、ただこすらでいくから、あ、奥に行く、うん、タバコ吸っていいって言ってさ、うん、タバコ吸うやんか、換気扇がねえんや、うん、で俺、奥さん、換気扇がねえんや、あ、ちょっと奥、どうですか、うん、って言ったら襖みたいに開けて、うん、中に換気扇がある。そんな感じ、まあまあ大変なんて。これは美味しい、これも美味しい。ありがとうございます。クラス J の上がもうファーストと一緒やろうかと、いやプレミアクラスと同じような感じで、ファーストじゃねえんや、ファーストじゃねえんだ、いやファーストしかない、そうそう、だってファーストがないっていう上で、も俺乗り心地はプレミアムの方が良いから、でも、あ、そう、いつからかな、スイス入って、あ、じゃあ違う、俺ジャルのそのクラス J の上、それあの8000円かなんかに乗れるやつですね。あの、あ、じゃあ直接乗れますよね。違います？福岡からはあれ、で、それ全日空やんですか？あの、多分僕もあの結構飛行機は動画出すんですけど、うん、大分便はね、あのファーストクラスはないと思うんですよ。東京空港だったらありますね。福岡から行った時かもしれない。うん、で、俺に今反応しちゃったの。いやいやいや、俺、一応は JAL の、そのファーストクラス乗って、はい、あの福岡、東京間を、はい、で帰りはアナのプレミアムで帰ってきて、あ、だけど俺はプレミアムの方が乗りやすかった。あ、そうですか、僕はジャルの方が好きなんです。あ、そうですか、ちなみにどうしてそっちの方が良かったんですか？なんかね、僕あの、あれが俺いつも思うんやけど、はい、背もたれの、はい、枕の部分がポンって出るの、あれ何なんかな、邪魔くさいの、この枕、ああ、出っ張ってると、そう、それがあのプレミアムクラスの方がこういう感じでこう、過ごせるのが、あのファーストクラスこう、こんな反り返るような感じ、なんかったなんだよ、アナのプレミアムクラスな、飯付きの時間帯のやつ、うん、飯出るやん、うん、あれ、おかわりできるの、え、絶対嘘よ、ほんとに、ほんとにあれな、食べた時に呼んで、そう、食べ終わった時にもう一個もらっていいですか？まあ、これ見てね、これ見てね、これ見てね、ちょっと僕 あの動画結構みんな満席の時は無理、あ、空いてる時に、空きがあった時は、あ、そういうこと、あ、なるほど、ね、ま、満席だとあれかもしれない、いや、それは追加料金なし、ない、多分あれなんでしょうね、それもし残ったら多分アテンダントとか食べるんでしょうね、あ、いや、あ、おかわりとかあるんですよね、へぇ、面白い、参考ない、ありがとうございます。でも一応全部積んでるでしょうからね、ギリギリ乗る人もいるかもしれないっていう、うん、準備だけしとって、結局使わんかったらもうね、誰かが食べる、はい、ちょっと僕、何を持ってやってもらえないですか、あ、こういう感じなんですか、はい、ありがとうございます。ちょっと何を持ってなくて、すみません、あの後でよかったら見てみてください。いや、絶対もう全員もう見て、いや、緊張してるんですか、あ、いいですか、ありがとうございます、あの僕はスーツという名前ですんで、よろしくお願いします、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。あの最後わけわかんない感じになりましたけどね、あのね、一個ね、いいチャンスが、まあ、まずあのそうめちゃくちゃ美味しかったんですが、あっという間に大盛り無料サービスだったのがなくなりましてね、それも良かったんですが、あの並んでたずらーっとね、白石さんの、2つお隣に座ってた方が、まあ社長さんなんですけども、あの名刺交換を最後にしてですね、まあ、ふざけてね、あの自分の財布から1万円札持ってきて、あ、これお願いしますで、あの、あ、間違えたとか言ってすぐ帰ってったんですけど、あ、これさすがにもらえないですよって私が言ったから、あ、間違えたって帰ってたんですが、あ、もらってきゃよかったなと思うんですよね。そしたら明日福岡で豪遊する会っての面白かったんですが、
もう一回今からねもらいに行こうかなって思わなくもないんですけど、まあちょっとやめときましょうね。本当にお金ないわけじゃないんで、なんか人にネタでたかれに行くのもね、まあどうかと思います。まあ領収書書いたらくれるかもしれないですけどね、ああいう感じの人、ここにこれ葉っぱが、変な葉っぱがありますけどね、これ見慣れない木じゃないですか。最後にご紹介しますが、ここは大分市内の、名所ジャングル公園と申しまして、昔はねもっと大量 の、 なんか800種類だか600種類だかのいろんな木をここになんか植えてたらしいんですね。で文字通りのなんか猛烈なジャングルになってたらしいんですが、なんかねあまりにもジャングルが薄落としすぎて犯罪の温床になってしまったらしくて、今もちょっと治安あんまり良くなさそうですけどね。だから木をどんどん伐採してちょっとクリーンな感じに改めたということでして、ちょっとね昔の姿を見られなかったのが残念ですが、まあこういう感じ。今日はめちゃくちゃでしたけども、あそこで時間も使いまして、ネットカフェの滞在の時間も、ちょうどいいですね。じゃあ今日はこんぐらいにさせていただこうと思います。